麻雀ファンの皆様、いかがお過ごしでしょうか。司会実況の日吉達也です。ただいまより第11期女流王位 A リーグ第3節 D 卓の模様をお送りします。解説は滝沢和典が務めます。滝沢プロ、よろしくお願いします。お願いします。それでは本日の選手紹介をしてまいりましょう。はい、まずはこの方、内田実紀プロです。第7期の女流王位決定戦では第4位という成績です。続きましては松岡千秋プロです。麻雀最強戦2015女流プロ出場枠、争奪戦勝ち上がり、という成績となってます。続きまして朝霧千尋プロです。第5期女流王位決定戦では第3位という成績です。そして最後は平岡理恵プロです。第1期第3期プロクイーン決定戦で準優勝という成績を収めております。はい、そして続きましては成績表の方を見てまいりましょう。はい、こちらですね、本日の対局は第14位の朝霧、第15位内田、第17位松岡、第18位平岡での対局となります。滝沢プロ、はい、本日の見どころはどのあたりになりますでしょうか。まあ、もう残すところ3節プレーオフ除けばですけど、ね、はい、除けばなんで、まずやっぱりこの位置にいるということは下を意識してしまいますよね。はい、だからなんとしてでも抜け出したいという4人の戦いですね。今日負けると本当にかなりこう高級争いをしなくてはいけないようなポジションになってしまう恐れもあると、ね、はい、ただマイナスしても小さなマイナスにしておけばまだわからないね。まあ、いずれにしてもかなり大事な一節になるということですね。はい、ね、はいはい、ありがとうございます。はい、それでは、対局に参りたいと思います。あ、はい、大丈夫ですね。第11期女流王位 A リーグ第3節 D 卓1回戦当杯の開始です。はい、ただいま立ち会い人今野慎太郎の合図により1回戦が開始となります。1回戦はチーチャから内田、ナンチャ松岡、シャーチャ朝霧、ペーチャ平岡の並び、トンの1曲ドラはローピンです。なおルールは一発裏ドラのない日本プロ麻雀連盟の A ルールで行われます。さあ、こちらがチーチャ内田のハイパイです。おっと、これは大丈夫でしょうか。セーフかな。大丈夫ですかね。一応見た方がいいんじゃないですか。確認は大丈夫ですか。あ、ちょっと今やはり最低が、3山からこぼれた牌の枚数次第によってはやり直しになる可能性もあるというような。そうですね、やり直しというか上がり放棄になっちゃうと思うんですけど、1枚見えてなかったかもしれない、ね、そうですね。今ちょっとおそらく切り出さないということは最低を待っているということになると思います。リプレイかな。はい、今立ち会い人の今野が、宅の方に行って状況の確認をしておりますね。はい、やはり3枚以上見えたようなんですが、第1打を切る前ですので、ゲームトン1局のゲームがまだ開始されてないということで、ハイパイを取り直すということですね。はい、ゲーム開始前ということで、サイコロ振り直して取り直しとなります。結構影響すること多いですからね。はい、2杯3杯見えちゃうと、まあ、1杯でもね、本当はもちろんだいぶねありますよね。はい、これは今期からこのようになったということなんですよね。そうですね。はい、はい、さあ、仕切り直して取り直したハイパイがこちら。一応ルールはねあったんですけど、明確に枚数まで決まってなかったですよね。あ、はい、あと、まあ、立ち会い人がいないケースもあるんで。そうですね。はい、さあ、改めてトンの一曲ドラは数そうです。さあ、こちら親の内田初を打っていきます。ま、こちらは松岡ですね。総図で一面つ完成でしょうか。平岡はマンズでの統一が目立った手配。これね、カメラ位置よね、ちょっと見えにくいですね。多分こう宅にこう近寄って打つ方なんですね、はい、松岡さんが、だからこうリーチが短ければ宅に近寄らなきゃいけないですもんね。あ、なるほど、リーチが手がっていうことですね。はい、そうですね。確かにこう前節でもちょっと見づらかったような印象がありますよね。ちょっとカメラ位置変わっても仕方ないのかなとは思いますけど、今おそらくちょっと調整して、見やすくはなったと思います。
さあ平岡はこれでウーピンも統一、内田は一面ず完成します。さあ滝沢プロ、本日対局の4人は、はい、先ほど見どころを伺った時におっしゃってた、まあ、小さいマイナスで済ませればまだ、この後も可能性は残ると思うんですが、まあ、大きなマイナスになってしまうといよいよ高級争いというポジションに入っていくわけなんですが、ここの高級は A リーグから B リーグってのは結構辛いものがありますよね。そうですね、なかなか上がるのも大変な中、まあ 今期は16位までが自動降級で、16位以下ですね、はい、16位以下が自動降級、第15位がプレーオフに回るという、形になります。プレーオフは、あ、ごめんなさい、入れ替え戦ですね、はい、入れ替え戦に回ります。入れ替え戦は、B リーグの何ていうんですか、昇級の下ですよね、はい、なんていうのかな、昇級時点か、 B リーグの昇級時点と昇級時時点と C リーグの優勝者で対局を行い、一人が A リーグ、なるほど、まあ、A リーグの方は残留という形ですかね、はい、以下は昇級というような形になりますね。 C リーグでも、はい、C リーグで優勝するのはすごい価値があるってことですよね。価値が高いということですよね。一気に A リーグに飛べるチャンスがある、ね、そういうことですね。このシステムいいですよね。いいですね、はい、はい、あのなんていうんですか、 C リーグの対局も最後まで優勝を目指すことに価値のある対局にもまたつながっていきますでしょうし、はい、まあ、そういった意味では我々ちょっとリーグ戦やばいのかなと思ってるんですけど、滝沢さんいかがですか。どういうことですか。あ、リーグ戦、はい、ちょっと今日は滝沢さんにメンタル部分をちょっと学びつつ、ね、今日の対局を通して、その精神面の話もちょっとずつ聞いていきたいななんていうふうに思ってるんですが、それができてれば僕もこんなことにはなってないんですけど、はい、多分でも大きいですよね、メンタルが、メンタル的な部分は。うん、なかなか苦しいポジションにお互いいますので、本当ですよね、とか頑張りたいんですけど、さあ広岡がチートイツイーシャンテンですね。ここは初を打ってきます。そして親の内田、こちらはイーシャンテン2ピン切り松岡もチートイツイーシャンテンです。2ピンっていう牌はないですね、2ピンですね。さあ平岡本一も見えますが、ここはシャアを打っていく。そのシャアに声をかけたのは朝霧です。本店、はい、シャアを仕掛けてカンパーソーの転敗、ドラが数層ですからね、はい、こうちゃんと3色とか強引に狙う手じゃないですよね。ええー、またこれドラの振り返りも十分に対応できるという手で、はい、お、内田さんチューン1枚ぐらいの方打ちましたね。そうですね、もう想像に2筋はもういけないって踏んだんですよね。あ、なるほど、この仕掛けには対応しようと。そういうことですよね。ただ最終手出しはなんか9万だと本一ではないのかなっていう感じはありますけど。うん、そうですね、はい、序盤でもかなり自敗が切られています。朝霧の捨て牌、さあウーソー引き、これでイーシャンテンが広くなります。ね、想像が余ってしまうんで不安ではありますけどね。はい、この地層目立ちますね。いや、そうですね、松岡ここは地層を打ち出していきます。数層短期のドラ短期の転廃、朝霧さんやっぱそれを見たら、うん、まあ、松岡さん転廃入ってるだろうと、はい、それで現物の急層打ちましたよね。なるほど、当然ですね。で、内田さんここで転廃取るとき想像打てるかどうか、うん、2社に対して危ないんで。そうですね、平岡がパーマンを仕掛けて、これ形式転敗を取りますね。単野に振り返りますけどね。はい、いや、親の内田がちょっと押し込まれているような印象。これドラの数層あっと積もりましたね。朝霧が貫禄その積も上がり、シャードラ1500銭の積も上がりです。まずは朝霧の上がりで、スタートという形になります。トンの2局、親は松岡です。
松岡のドラの数層短期リーチという選択はありましたか。もちろんありますよね、うん、あるけどまあもともと出ない牌だし、はい、まあ、一応降りる選択もなくはないんじゃないですかね、なんで闇点でいいとは思いますけど、うん、ちょっと待ちに自信が持てない部分がその降りる選択につながるということになるんですか。そうですね、うん、まあ、もし朝霧さんがまだバシッとくると、はい、まあ、ドラの数層なくてもうないのかなっていうふうに読めますからね、はい、その辺の選択肢を残すという意味では闇点もいいかなと、うん、さあこちら親の松岡ドラの嘘が1枚マンズで1メンツ完成しています。朝霧はソーズで1メンツ難を切り出し、こちらは平岡もマンズで1メンツ、内田は9万頑固です。松岡チュンが重なります。9ピン切り、平岡マンズが伸びてペン3層を払っていく。上目の3色が遠くに見えるか。松岡ドラの嘘が1枚浮いている形ですが、これ竹座プロチューンは仕掛けていくんですかね。ちょっと手今映ってる手は朝霧の手ですが、ちょっと前の松岡さんだと仕掛けてたようなイメージはありますけどね、はい、ただ今仕掛けないんじゃないかな。ちょっと試しに切ってみてほしいそうですね、こちらですね。ドラの嘘が使いやすくなったらとかっていうのはあるんですか。もちろんね、それはありますけど、うん、今ポンして形が愚形残りなんですよね、はい、でドラが出てく可能性もあるとなると必ずポンが、うん、そのスピードアップさせるポンとは限らないですね、はい、あこれで形がよく、ね、ポン切って目いっぱい、はい、ここも泣かないで、はい、さらに打点力を取りに行ってもいいですし、なるほど、まあ、もちろん泣く方が普通かなとは思いますけど、はい、なんかこういうの私昔泣かなかったんですよね、まあ、2枚目のチュンとかに、まあ、もっと言うとポンテンとかになれば泣いた可能性はあるんですが、はい、泣かないケースが多かった。最近泣くんですけど、泣かないことがこうすごくぬるく感じてしまうんですよね。相手にこう攻撃のチャンスを与えてるだけのような。そうですよね、確かに。ただ一撃決まればそうなんですよね、なんだどんどん麻雀が小さくなってるというか上がっても日球だとかに、あここで平岡リーチですね。ローソー引き入れてスッチーソー待ち、これは理想的な転敗でしょうか。これはチュンチュンと打つか3ピン勝負するか。そうですね、まあちょっと見ものですね。チュンが安全策では平岡がリーチです。ここは安全策プラス、まあ、打点も見ながらと。そうですね、はい、上がりやすさで言ったらまあ3ピン切りなんでしょうけどね、はい。でも望月さんをはじめとして、日吉さんもやっぱり打点系なのかなと思ったので、静岡の人はちょっと高い、うん、もう昔もイメージが、昔っていうかそう、僕はそれいう麻雀打ってたつもりなんですけど、こうなんていうんですか、人の麻雀をさらにこう見る機会が多くなったり、いわゆる勉強会みたいなところで教る部分が多くなってくると、自分のやってることがどうにもこうにもぬるいと、はい、うん、それで結局、まあ、その後失点を挽回できればいいんですけど、はいはい、やはり攻撃も強いし攻めも強いんで、どうしてもこう押し込まれてそのまま、ポイント挽回できずにというような場面が多いんですけど、相手次第だったりもしますしね。それはそうですね、相手がみんな足早いと、うん、一人ねゆっくりやってる人がちょっと損するケースが多いかなとは思いますけど、はい。ただまあこれさっきの松岡の手チュンポンして、まあ、日球、まあ、うまくドラが重なって 5% とかっていうことになると思うんですけど、なんかこう上がったところで決めきれない、だけど泣かないとぬるい、はい、どうすればいいんだみたいななるほど、これもうなんかなかなか難しいですね。その辺の選択が自由だから面白いんですよね。確かに、どう打ってもいいし、それがなんていうんですか、その人の、まあ、ジャンプなり、そうですね、ジャンプにつながってくるのかなとも思うんですが、はい、平岡さんも同じですよね。あ、そうですね、割合こう打点力を求めた麻雀を打ちますよね、静岡ですもんね。うん、やはりこう、まあ、望月の指導のもとというのが大きいとは、影響は大きいと思うんですが、さあこれで天敗です。松岡関数ピンの天敗、単野ドラ1、
そのスーピンは平岡の手にあんこですね。ピン切っちゃうと思ったんですけどね、パーピン通ってますからね。最後のイーピンすら逃さないぞと、うん、もしウーピン切った場合これリーチになりますか。まあ、どちらにしてもリーチでいいかな、うん、まあ、リャンピン切りよりウーピン切って、はい、闇点でもいいですしリーチでもいいとは思うんですけど、ウーピン切りの方がいい、良いかなとは思いますけど。あ、それも安全度も含めていうことになります。そうです、まあ、やっぱウーピンの方が若干危険だと思うんですけど、結構若干ですよねこの。うん、あ、これで松岡の待ちスーピンはなくなりました。本当に差はないんでね、ウーピンが、あ、パーピンが通ってる以上ですよ。はい、実際パーピンは通ってますね。サトンの2局は松岡、広岡の2人転敗で流局となります。松岡の親続行ですね、親権を維持します。トンの2局1本場、ドラは数万。さあこちら松岡のハイパイ第1打を吐く。朝霧はピンズで一面つ、ゴロチの3色が見えるか。平岡の手はかなりまとまっています。ドラの連面ターツもあります。松岡は E ピンをあんこにしてチュンを打っていく。さあペンシーソーのターツができますが難しいですね。ここはローピンを切って、うん、まあ、無難というか、うん、一番ロスの少ない打牌ですね。はい、まあ、取りこぼしのないようにと、はい、失敗となるのは、まあ、チーピン引いて、はい、ペンチーソーを嫌った時、嫌いたくなるような手配の時ですかね。ローピン切りがって、ちょっとそうですね、若干痛くなりますね。さあ数ピン引き、結局ペンチソー払うならさっき言っとけばよかったみたいな、はい、みたいな話になるかなと思う、うん、ただペンチソー残しましたね、はい、これでチーソーダイレクトか数層の膨らみを見つつと、はい、さあ朝霧も徐々に手がまとまってきました。単野王がはっきりと見えます。リャンピン切り、これは勝負手ですね。そうですね、あ、なるほど、うん、まあ、あの時に先にペンチャン打つ手はありましたよね。うん、さあ松岡はチャンタも見えています。ドラは数万、これはこだわってもよかったですけど、まあ、チャンタにですか、ええ、うん、まあ、ドラが数万ってこともあって、はい、もうな、全部こぼさないように打ってますよね。さあ内田はなんつもぎり、ちょっと形が苦しい、あ、これは、ウーマン残しが、うまくいった形、はい、これでいいシャンテン、あのリャンマン切りのとこでしたかね、うん、松岡さんのそこで、はい、ウーマンチャンターというか順ちゃん意識して、ウーマン打つ選択もあったんですけどね。さあ平岡はトンが重なりますが、これはちょっと逆に重いか、まあ、これは素直に上がり取りいっちゃった方がいいですね、ローピン切りで、はい、でまあ想像が伸びたらピンフで、はい、トンが出たらポンでと、はい、あのやっぱり親の現物にリャンマン置いてあるのは結構大きいですよね、心強いと。ああ、なるほど、はい、後々リャンウーマンになった時に、若干上がりの可能性があると。そうですね、まあ、リャンマンで打っても2000点でしょって気持ちもちょっとあるんでね、周り、は。さあ内田はチートイツがイーシャンテンまで来ました。松岡は目いっぱいに構えています。チーマンはつもぎり、なかなかまとまらないですね、朝霧さん。そうですね、松岡さん早く先制したい、とにかくリーチを言いたいと、はい、いや、これスリムにするかしないかっていうところですよね。はい、目いっぱいでいきます。平岡はちょっと思ったように相撲が伸びてこない。松岡もつもぎりが続く。スーソーも早く話したいんですけどね。そうですね、もうその辺こう今かなり心との葛藤でしょうね、どこまで引っ張るか。
この辺がかなり難しいというか繊細な部分ですね、はい、麻雀。あ、これはダブつかせて正解となったかもしれないですね。そうですね、はい、チート打つのにシャンテンに取れるチーマンかまっすぐならさあどう打つか。チーピン切りもあるしローピン切りもある。ただチート打つ1本に決めてローピンもありますね。ローピンが番に2枚切れてますね。ここはチーマン切り、まだメンツでの含みも残します。さあ内田もいいシャンテン。まあこの順目でこのダーブついた手格好が2人っていうのも結構珍しい。そうですね、はい、てかもうこれ3人じゃないですか、平岡まで含めると。あ、まあそうですね、まあ、平岡の場合は数層が平岡さんと朝霧さんがもっとスリムにできるけどしてないっていう、親の松岡に関してはある程度普通の構え、まあ、そうですね、はい、ということですね、当然の 手順なんで、はい、さあ平岡が数層を切って乗り位置に行く、うん、トンと言いそうのシャンポン待ちです。松岡これは筋の3ピン。ああ K 点だ。9万を仕掛けてパーマンを打っていきます。松岡はテンパイですが役がありません。朝霧はチートイツに絞ればテンパイがあったかもしれない。このシャーチャからのリーチを受けての、はい、このチーテンってちょっと嫌なんですね。ツモが1回増えちゃうんですよね、シャーチャの。シャーチャが相手が回ってしまうと、残り3回だったツモが4回になっちゃうんで、ここはちょっとね嫌だなと思いながら泣くんですよね。もう全然チーテン取っていい順目だとは思いますけど、はい、ただちょっと不安は残った仕掛けにはなると、いやいやですよね。さあ朝霧がこれでピン付けのいいシャンテン。平岡の町トンと言いそう。おっとこれで朝霧もテンパイ、チーソー短期順からか。言いそうトン1枚ずつ1枚ずつですね。松岡はこれはテンパ維持できるか。うわー飛んだ。これはまあチーソーを勝負するか、はい、3色を否定されましたね松岡さんの手配。なるほど、チーピン4枚見えたんで。ただ打ち切れない。あー飛んだ。こっちを見ちゃった、親の方見ちゃったのかなと思う。松岡にはトンが現物でしたね。3色が否定できてればチーソーを打つ手もあったかもしれないと。そうですね、あの K 点かもなと思えばですけどね。はい、どっちも打たない選択肢ももちろんあるんで。うん、ここは平岡の上がり、リーチトンドライチ5200。これは打点的にも、満足のいく上がりとなります。親は代わって朝霧トンの3局です。ドラはパーマンです。こちら朝霧のハイパイ。ドラのパーマンが手の中に1枚あります。第1打は E ピン。こちら全局上がった平岡、第1相撲で数層が暗号になります。そして内田、シャーチャの内田はシャーが統一。松岡は E ピンからの切り出しです。滝沢プロがこの4名に普段持つイメージから今日の打ち方っていうのは何かこう例えば変化ありますか。第4節目で毎回みんな違いますよね打ち方。なんとなくなるほど、その節によってのテーマそれぞれあって。まあそうですね、まあ、平岡さんなんかその昔からそれほど大きくは変わってないかなと思いますけど、はい、テーマ今のところそんなに何ですかね、展望が打敗に影響してる、ええ感はないかなとは思います。平岡さん同期なんですよね僕。あ、そうなんです ね、 そ、 うですね。その平岡は現在第18位という、順位で第3節を迎えております。内田はローソーツも切り、これは上目の3色を見ているか。
ズマを引き入れてここはトンから打っていきます。これ強く打ってるということですか。トンとナンがあってトンがションパイナンが1枚切れなんですが、平岡トンから打っていきましたね、これはどういったことが考えられるというか、まあ、先にやっぱり早い方が泣かれづらいのは間違いなくて、はい、まあ行きますよってことですよね、この曲攻め気のある位置だと、まあ、なるべくトンは遅らせて、はい、でナンからおとなしい方から打ってっていう方が基本ではあるとは思うんですけどね、これもやっぱり望月さんもよく見ますよね、この順番ですか、ああなるほど、強い方から打ってケースはちょくちょく見えますね。さあこちらは朝霧です。初おつも霧平岡数万匹といつてもこうつてもちょっと若干見えてきましたね。そうか、でも数万が一枚切りなんですね。ああなるほど、効率は数万ですよね。ここはウーソー切り、まあ、積もり3個とか、まあ、ピンズがこう縦に伸びるかもしれないですよね。はい、ドラーパーマン、これ数万切りですかね。数万、あと小さに手がかかるか、単純に数万が場に1枚切れですね。そうですね、もうシンプルに数万がいいと思いますけどね。リャンピン、あ、マンズがちょっといいかなってことかな、それしかないですよね。マンズの変化を見てるというような印象ですかね。手格好だけで言えばもう当然数万切れしかないんですけどね、はい、ピンズは連続系ですから。いや、そして朝霧はイーシャンテン取らずですね、リャンシャンテン戻し親番ですが、ところ深く構えます。内田がシャーを仕掛ける、あ、数万投げた。平岡が数万を仕掛けて、ウッパーマンの天敗、こちら内田はシャーを仕掛けてチャンタ三色イーシャンテン。いやー、ここはイーマン切りだ、これはもうポンテンだろうと、ちょっと受けたような印象ですね。数万ポンでリャンマンが1枚しか見えてないのはちょっとやはり打ち切れなかった、臭いぞと。一旦吐くでも良さそうですけどね。そうですね、ですごいな、一瞬で引きましたね。本当ですね、まあ、もともとねペンチマンはかなり苦しいとは思いますけど、さあこちらがその内田、松岡はドラのパーマンが浮いています。パーマン天敗の平岡、あーチーマンか、あーチーしましたね、うん、これイーマン打ってなければという場面ですね。ペンチーピンの天敗が入っていたかもしれない。ペンチーピンしかもいいですね、あ実際いいですね、3枚ほど残ってますか。チーマン泣けるならっていう感じでしょうね、本人も。危ないパーピンちょっと危なっかしいな一応ワン松岡からするとワンチャンスっていうことなんですかね。9ピンが3枚見え、そうですね、でもやっぱり、まあ、ただ自分自身の手がさほど、まあ、降りてことですね、降りてますもんね、はい、パーピンですもんね、ですから3ピンとかね、ローピンとかの方がまだいいですかね。うわー3万だ、9ピン短期、ただ間違いない9ピン短期はパーピンもない、まあ、ただ一旦テンパイ取って安全パイの方を残した方がいいですかね。パーピンより安全な方ですかね、より安全な方を残して、まあ、両方とも ほぼ、うん、パーピンの前面が見えたんでね、このチーピン、ただチーピン短期ってことはなくはないんで、あなるほど確かに一瞬、はい、ちょっと打ちづらいか。ウッパーは当然打ってないし、スーピンになるのかな、そうすると。さあ朝霧ここはちょっと考える、それかやめちゃうかですね。今3ピンに手がかかりそうでしたね、たった今通った3ピン、
チーピン2つ勝負してもいいですけどね。はい、ただ仮にチーピン短期だとしたら、今町変わる可能性あるんで、やっぱり数ピンから切った方がいいですね。あ、それでもってことですね。そうですね。広がり暗走で止まります。打っていく、まあ怖いですよね。さあ内田がこれでペー短期に町変えです。なんか変な感じだけど短期っぽいなって感じですよね、このパーピンキューピンは。パーマンドラのつも上がりです。平岡単用ドラ1500戦のつも上がり。まあ、あのチーピンが朝霧さんから打ち出されたかどうかっていうのはあるんですけど、はい、内田さんのいい満切りがどう出てたかですね。その場合打ってないかもしれないんでね、朝霧さんが。まあ、あの時の内田の判断としては、まあ、リャンマンがまず打ちづらい、ペンチーマンが苦しいだろうと、そうですね、まあ、そういったところが予想できますかね。はい、若干受けたような手順から、転敗はしたんですが、上がりは平岡でした。トンの4局、ドラは3万、親は平岡です。こちらがハイパイ、チュンが統一、ドラの両面ターツも完成している。第1打は9ピン。内田の手は悪くなさそう、松岡も悪くない、ドラの3万が統一です。第1度初から、さあ内田いいピン切り、これはかなり、柔らかく打った印象ですね。平岡シャーを打っていく。ドラの3万、いいピンは統一落としの格好になります。仕掛けないですよね、平岡さんの手配は。旬ですか。はい、あの仕掛けなそうですけどね。そうですよね。はい、これは僕もいくらぬるいのが嫌だとはいえちょっと泣かないですかね。そうなのぬるいっていうか、その要するにスピードにバランスを置くかどうかってことですよね。なんかただ速いのはもちろんいいとも思わないんですけど、はい、まあのんびりしすぎちゃいけない、ね、っていうことですよね。さあ朝霧、ここは白は切らずに乱走切り。内田はペーが暗号になります。さあ松岡も手配目いっぱい、このドラドラ生かした方がいいんで、あの3色はこだわんない、3色のレアンハンもドラのレアンハンも一緒ですからね。はい、なんで手広い方を選択した方が良さそうですね。ここはペンチーストのターツができましたが、急走はそのままつもぎりました。ペンチーソー、カンチーソー大差ないといえばないですけど、これはさあ内田ウーソー引き。さあ滝沢プロ、これは何を切ったらいいんでしょうか。難しいですね。あのパーソー急走は、あ、ロー急走自身で切ってますね。サブロー前順ですよね。はい、前順カウンソーのターツ外す瞬間だったんで、すごい余裕あるときはペー切ったりするのもあるんでしょうかね。はい、それがつまりぬるいってことなのかもしれないけどね。さあこちらですね、数万匹、あ、これでいい形になりました。松岡は連想を引いてドラは3万、まあ、これもとりあえずパーピンキューピン打って、はい、サブロック9万匹で関数万でよしとするかどうか。平岡の手を思ったより伸びてこない。さあこれですね、関数までリーチ打っちゃうのか、闇手もありますけどリーチに行く、はい、打点とね、先制できたってことで、はい、OK ですよね。そこに重きを置いてリーチと、はい、さあ平岡6万がアンコになる。
ウーピンかチュンチュンか、チュンを選択、うん、さあ内田かなりいい形のペイを切ったということは、まあ、今ですよね。さあこちら平岡、そしてイーシャンテンの内田、平岡さんきついですね、ゴツゴツしちゃって。そうですね、両面引いて両面に振り替わってますけどね、はい、ただ、まあ、例えば平岡さんの手は曲げたし内田さんの手も曲げてますよね。曲げて、あー折りだ。私リーグ戦で内田と何度か対局したことあるんですよ。まあ、1回とか2回とかじゃないと思うんですね、はいはいはい、3、4回やった覚えがあるんですけど、一緒に打ってるとものすごいこう迫力あるんですよね、麻雀に。で結構押してくるタイプだなっていう勝手な印象を当時は持ってたんですが、この女流王家の解説をする限り、はい、かなり繊細な打ち手だなというような印象ですね。さあ平岡天杯ですね。つもりさんあんこかな、簡単にどうですかね。ローソーが2枚切れてますよね、ワニ。そうですね、ローソーが2枚切れ、ホーム筋、ウーソー切って闇点、うん、3層と3品のシャンポン待ち。そして松岡の待ち関数マンはこれまだ山に2枚、1枚ですね、ですね、はい、残り1枚。いやーこれ裏目の形、ただ打っていく、まあ、点数伸ばすチャンスですよね。そうですね、勝負かけちゃっていいと思いますけど、相当危険だなと思いますよね。でもただまあどうなんでしょうか、こうもし勢いを大事にする打ち手であれば、はい、平岡ここまで5に上がってその後500戦突も上がって、ちょっとまあ調子は良さそうだなっていう印象もあるんで、そういったところに重きを置いてると、サブローマンでしょっていう感覚で、あなるほど、残る筋はもういっちゃう、まあ、だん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 確率は高まってきますからね、筋が通れば通るほど。ただこれは割と打ちやすいのかなっていう、打ちやすそうな印象ありますけどね、キューピンパーピンですからね、はい、ウーピン先に打ってますね。さっきの数層よりはですね、はい、はい、チーピン切っていきます。いやー最後の数万だ、松尾がこれは大きなつも上がり、リーチつもドラドラ23900のつも上がりです。リーチがもう大正解でしたね、手順もですけどね。そうですね、はい、ペンチイソができたところでペンチイソとそのまま払って、はい、そしてそのまま関数マンでリーチと結果も、ついてきました。松岡この上がりで何入となります、何の一曲、親は内田です、ドラはウーマン、第1打がペイ、松岡も手はまっとまっ、かなり高ハイパイ、朝霧はマンズで一メンツ、平岡はピンズでメンツが完成している。この手はすごい、二刺しも見えてきた、松岡超チャンスで、さあ内田はリアンスをアンコにしてキューピンを打っていく、朝霧はシャーを切っていきます、平岡カンパーマンを引き入れイーシャンテン、またしても平岡と松岡がぶつかりそうです。いいピンつもぎり、親の内田はなんとか頑張りたい、ウーマンを引き入れた朝霧はマンズの一気通過が見えてきました。ここはハクを打っていく、さあ広岡天杯ですが、ここは数ピン短期3色の手がありますでしょうか。
あ、3色変わりましたね。ここは6球ピンの街を選択。竹澤プロ、これはリーチという選択はありますか？もちろんあるはあるだと思いますけど、まあ3色せっかく確定してますからね、はい、ローピン短期みたいなイメージではちょっとしたくはないと思いますけど。となるとこれ街としての理想的な街はどういったところに、何街とかが、まあ、例えば春短期とか、あ、自敗短期ですねぐらいですかね今ね。あとはまあ一応ソーズのノベタンですかね、ウッパーソーとかスッチーソーとかですかね、はい。このハクとイーピンはどちらもフリッテン。さあ内田がイーシャンテンまで来ました。いや松岡この超高ハイパーいつも切りが続く。まあ安全牌持ってローピン切ってもいいぐらいですよね。あ、なるほど、もうこのままではどうせ上がりもないだろうと、はい。さあ松岡これで、手が変わります。6万切り手広い方を選択しましたね。はい、目いっぱいに考えます。3色は崩れてもよしと。さあこれはピンフ、これで闇点ですよね、はい。まあ親の現物にパーソーがありますしね。なるほど、ウッパーソーに待ち替えです。あ、これはかなりいい待ちですね。さあ来た闇点リャンウーソー、リャンウーパーソーが現状当たりですね。まあ、当分闇手になりそうですね、平子さんは。両層がない、1枚ありますね、残り1枚ですね、はい。まあ、これも同じ理屈でリーチ打っちゃってもいいですけど、はい、ただ闇手の方が手堅いは手堅いですね。これも選択、これ小さい4枚目が見えましたからね。パーソー1枚は山に確信できるんじゃないかな、はい。2枚ですね、パーソー2枚山にありそうだなっていう、うん、これは上がりがあるぞと、はい。おっと朝霧はドラのウーマンが重なる。ただちょっと順目がもう、はい、リアンシャンテンですからね。色がウーソーのツモ上がりツモピンフ3色1300-2600のツモ上がりです。松岡も3色の天敗だったんですが上がったのは平岡です。この上がりで局面は何の2局となります。親は松岡、ここまでどうも松岡と平岡が、はい、こうかなりぶつかって、そうですね、あの朝霧さんにトンとイーソー打ってもらったのからね、平岡さんはちょっと展開向いてきてるなっていうのがありますけど、はい、松岡さんは力で関数マン引き上がったし、そうですね、ちょっと内田が元気がないような印象が、まああの曲ですね、やっぱりリャンマンですか、リャンマンバシッと勝負できるか、まあハクをとりあえず勝負して、はい、チーマンチーできたらリャンマン勝負というパターンもありましたからね。その形はキープしといて自分の理想的になった時だけは打ち出すというような構え、そうですね、まあ、仕掛けたわけですからね、ドラの重なりとかもありましたからね一応。そうですね、はい、そこで引くのが一瞬早かったかもしれない。うん、ポンって言われた次に引きましたから、ね、そうですね、はい。まあ、確かにポンテンみたいなイメージで、やばいと思ったんでしょうね、でそれは合ってるんですよね、はい、ピントは合ってると思うんですけど。さあ局面は何の2曲、ドラは3層です。こちらは親の松岡の手配、ウーピンを引き入れチーマンを打っていく。朝霧はシャーがアンコ、平岡はドラの3層が2枚、ナンが統一です。さあこちら松岡、なんちゃの松岡、あ、それ朝霧はシャーがアンコ、マンズに手をかけるか、一気に想図ってことですよね。あ、ここは白を打っていきますね、うん。まあ、想図3層が膨れてるんでね、あそこを2面図と考えれば、確かに今の瞬間マンズ切りはありますよね、うん。竹澤プロであればどうしました、ここマンズ切りそうですね、マンズ切りそうですか、
ここでピンズで一メンズ完成します。まあ、シンプルなドラギーなんですけど、まあ、マンズですよね。うん、なるやはり3層は2枚使い切りたいという打牌ですか。そうですね、今は、まあ、完全にあそこ2メンツとこう感情してますよね。さあ、これでいいシャンテン、これで形も一緒ですかね。順番をどう切ろうが、うん、なるほど。マンズのカンちゃんが先に外れて、その後ハクが打たれてと、はい、あとは難しいのは仕掛けるかどうかとか。平岡、これすごいフォーメーションにしてますけど、これどういう意味ですか。3層だけチーしますってことです。ああ、なるほど、3層チーの構えか。ただ3層出てくる、あ、朝霧さんの捨て牌から3層出てきてもおかしくないのか。さあ、ここはチャンタやピンズの本一などを見ながらか、朝霧。松岡、これで天敗チーソー短期でリーチだ。捨て牌的に、あのチーソーなんか通りそうな捨て牌には見えますよね。まあ通りそうではあるけど、はい、あっと平岡も天敗。あ、これチーソー危ないかもしれない。まあ何になるんじゃないですか。チーソー危ないかもしれない。ハーソーも3枚見えてますしね。危ないかも。これかなり危ないですよね。3層をこうぶった切ってリーチでタイプじゃないですよね。じゃないと思います。あす42。なるほど、これは新しい。これチーソー切りそうですよね。まあドラ切っちゃうか、うん、チーソー切るかの、はい、チーソーは確かに安全に見えますね、メンツ手なら。はい、いや平岡、ここはソーズの42と42発想いなかったですね。なんかこう4-2と切ってしまうと、ただ上がりがかなりきついかなというような、そうですね、印象もあるんですが、チートイツのイーシャンテにもあった。あ、やっぱりここはチーソーだ、あれみたいな。松岡の上がりリーチチートイツ4800の上がりです。これは松岡もチーソー短期を想定してたっていうことですよね。そうですね、最初から持ってたはずなんですよね、はい、チーソー。確かに、いや、ここはチーソー短期で上がるぞというような、待つぞというような意思の見えた一局になりましたね。山にあるないじゃないですからね、結構ねじ曲げた感ありますね。ありますね、あの多分おそらくリーチかけてないと平岡さんドラ切りリーチとかなってると思うんですよね。可能性は十分考えられますね、はい、はい。そうすると今度自分がチーソーが後手になって間に合ってチーソー方順な、方順になり得る可能性もありますね。いや、ここは松岡チートイツの上がり、何の2局1本場ドラはローソーです。まあ、やっぱり先制リーチ派ですよね、はい、そこれが松岡の戦い方。そうですね、あのなんで愚形リーチも当然多くなるんで、はい、周りはいかにそこに踏み込めるかということで、それが分かってないと毎回こう下ろされちゃうんでね。リーチが多い相手にはやっぱり踏み込んでいかなきゃいけないし、仕掛けが多い相手も同じですね、はい、仕掛けならもう無視しちゃっていいぐらいの話なんですよね。なるほど、仕掛けでこう主導権取りに来る人は、はい。まあ、そういった意味ではこの内田がかなりその注文通りというか、先ほどは平岡の仕掛けにちょっと降りてしまう場面だとか、はい、川崎のカンスーマンのリーチにペアンコの完全イシャンテンから下がってしまう場面とか、はい、うん、若干こう相手の戦いの術中にはまってしまってるのかなというような印象もありますね。そうですね。さあ、こちら親の松岡です。朝霧は数万匹パーピン打っていく。平岡統一が目立っているか。内田はドラが2枚、これはチャンス手。3ピンを切っていきました。リャンウピンが場に3枚切れています。難しいですね、今のは難しいですね、はい、これ何切りがいいんだろう。松岡が何を仕掛けていく。これでいいシャンテンですね。何切りが良かったですか。難しい、相当難しいですね。ドラがローソー、こちらの手牌ですね。
ピンズはね、本当四面ちゃんみたいな形なんで、はい、どっちがいいんだろう。さあ松岡、これで両面2つのイーシャンテンに変化です。平岡これでチートイツイーシャンテン、なんだ、うわーこれは裏目だ。いやーちょっと首を見る、結局町が勘違いや勘嘘になってしまうなら、ということですよね。だから想像厚く持ったんですよね。うん、弱い部分をちょっと強くした後、そして内田の目からチーソーがすでに3枚見えている。まあ3枚見せてもらってよかったなっていうところもあると思います。これもポンテンチーテン取る感じになるんですかね。パーソー、あでもこれはチーソー切りですか。これでちょっと形が上がりまで見えてくるかもしれない。そうですね、さあ平岡面本も見えるがドラのローソーが浮いています。ああ天敗だ。まあ三層切り闇点が普通でしょう。そうなりそうですね。はい、スッチーピンローソーですが、この3層松岡の上がりです。なん1500は1800の上がり、内田はちょっと苦しい。3ピンの順目に3層が打てれば一応上がり形はあったかな。ありましたか。それでも難しいかもしれないですけどね。リャンウピン引いてってことになるんですね。そうですね。あ、そっか。そしたらパーソーウーソーで単純にいいわけですもんね。はい、その3層にまだチーが入んない段階なので、そうですね、3層はチーできないその時は。ウーピン引いた時にピンズ、まあ打ちますね、シンプルに。そうすると3層切りが正解だったか。まあ難しいですね。そうですね、いろいろ3層切りも普通ですけどね。さあ松岡の連チャンです。何の2曲、日本バードラワッシャー、こちらが内田の手牌、そして親の松岡、マンズで一メンツ、朝霧もマンズで一メンツ完成しています。ラオカはピンズで一メンツ完成、白が統一、9ピン打ち出していく。内田もやっと来た勝負手だったんですが、上がったのは松岡でした。朝霧はペイが重なり、統一が増えてきました。チートイツイーシャンテン、さあ松岡さらに連チャンしていけるか。これで天敗です。 E ピン短期、ここは闇手に構える朝霧。広川シャワーが重なり一気に勝負手、イーシャンテン。いやチャンスですね。チャンスですね。白シャワー連装、これ連装からも仕掛ける手はありますか。ありますね。はい、うん、まあなんか仕掛けたいというよりはこのもう松岡の親をもうこれ以上やらしたくないというような僕印象になってしまうんですが、はい、まあでも打点も十分ですからね。さあ朝霧はどこかでリーチもしくは待ち替えなどがあるのか。あ、ここはリアンソーといつ落とし、カンローピン、ハクシャーというイーシャンテンに構えます。前順から、あ、これシャー切りそう。あ、切らない。前順からちょっと朝霧のいいピンツ曲がりですね。ツモチートイツ800、1600の日本馬、はい、関数ピンをこう切らうのか連想打つのかっていう平岡さんの選択しそうな手元の動きはしてましたよね。あ、本当ですか。3ピン引いた時点でもうこの選択がありえたと、ね、G ピンを引いたところで決断に至ったということですね、はい、さあ朝霧の上がりで松岡の親が流れます。何の3曲、親は朝霧、
数万です。朝霧は初眼光、これはどうにでもなりそうな手配。ちゃんたなども、まあ、見えなくはないか、はい、ただ第1打は2万もう手慣れで打ってリーチかけたいですよね、うん、それは親だからという部分も多いですか。そうですね、はい、内田は旬が統一です。こちらは松岡、ちょっと形は苦しい。朝霧はカンパーピンを引き入れて9万を打っていく。ここはもうストレートに打っていきます。松岡はドラの数万引き。内田パーマンを重ねてここは考えます。ヒュースを打っていく。ここまであの松岡がかなりこうなんて言うんでしょうかね、リーチをうまく使って、はい、また仕掛けもうまく使ってこう展望を積み重ねて、おそらく、まあ、勝手な印象ですが松岡のこう自身のもう理想的な戦い方ができているのかなというふうに思うんですが、滝沢プロなんかこう理想的な戦いというとどういった戦いになるんですか。こっちから主張する方ではないので、はいはい、それあまりないですね。その日によるというか周りによるというか。ああなるほど、相手の動向や、ツモハイ、ね、ハイパイに自身を合わせていくと、極端にこう反応してくれる相手であれば、はい、やっぱり先手取っていかなきゃいけないんでしょうけど、その辺もちょっとずるくやんなきゃダメですね。ああなるほど。さあ松岡がドラの数枚が2枚になってますね。白を仕掛けたのは平岡、チーマン切り、これはちょっと形が苦しくも見えますが2枚目の白を仕掛けていきました。さあ朝霧がイーシャンテン、ドラが数万、はい、旬で、はい、旬を打っていく、はい、やはりちょっと親番ということで強く押しているような印象もありますね。ここはまあ勝負するべき場面ですよね。さあ松岡6万匹、まあトントンでしょうね。なんかシャンテン下げない、ああ切りましたね。なんか下げないような印象もあったんですが、ここはトーンを切っていく。朝霧は3万切り、これを仕掛けて平岡が天敗になります。初短期の天敗。朝霧まっすぐ打っていく。内田はシャアの切り出し、ちょっとまだ形が苦しい。松岡これで再びイーシャンテンですが、ドラが浮いてしまう形。チュンが2枚切れですよね。そうですね、ちょっとまあテンパイ取れればいいかなぐらいの手配でしょうかね、はい、さあ松岡これでまあ両ピンで強くいきましょう。はい、両ピン切り、なんとかドラを使い切りたい。こちらは朝切りです。手広さならってことですけどね。9ピン切り、若干手狭になっちゃいますけど、そうですね、まあ、下茶の平岡さんに対応して。いやー内田はやはり受ける。チートイスも見えた。さあどう打っていくか。パーピンはつもぎり。
平がここでウーピン短期に待ち替えですね。親の現物に合わせた、そしてまた自身の采配にもいいと、はい、これはでもこの手出しがかなり強烈なんで、結構打ちづらいんじゃないかな周りが。さあ朝霧がこれで天敗です。イースーソー待ち、スチピンはフリーテン、ここはローピン短期に現物ですね、はい、あただこのローピンは苦しい。一旦パワーピンか、もうドラを打つ気はないですよね。うん、またこの松岡のチーズも相当強いですよね。そうですね、はい、はい、手は入ってるだろうなとは思いますよね。さあ順目が深くなってきた。いやーウーピンだ。さあ平岡はここからは慎重になりそう。ローピンを打って三層短期、このローピンに声をかけたのは内田。換算万の天敗、あっとドラの数万が流れて松岡が天敗、スッチーマンリャンマン。ただこのイーソーが朝霧の上がりになります。いや一気に各社の手が動いて上がりに至ったのは朝霧、初1500の上がりです。うん、まあ、連チャンできてよかったですね。そうですね、結果こう9ピン切りがなんかうまくいったような。確かにチーソーポンでしたからね、そうですね、そっか。さあ朝霧の連チャンです。トンの3曲1本場、ドラは数ピンです。さあ朝霧のハイパイ、難が統一、ドラが2枚ありますね。メンツで完成、あウーマンがアンコー、これは高ハイパイ。第1打9走、これはものにしたいでしょう。平岡もドラメンツが完成している。内田はちょっと苦しいか。松岡は総勢一メンツ。さあ手番は松岡ですかね。さあ朝霧これで形がどんどん良くなってくる。ちょっと仕掛けづらくなりましたね。そうですね、仕掛けない方が良さそうですかね。うこうなってくるとという感じですか、はい、そうですね。さあ松岡ちょっとまた右側が見えなくなっていますね。平岡はこれで2メンツ完成して総勢2メンターズが完成。内田は関連層を引き入れる、下目の3色が見えるがちょっとまだ形は苦しいか。松岡数万を重ねていいシャンテン、これ何がもちもちなんですね。ああそっか、朝霧さんと朝霧としてはその方がもういいかもしれない、はい、までありますか。そうですね、ここは目いっぱいに受ける、チーピンから入ればそのままリーチ打つかなと。はい、でペンチーピンは外していくことも考えてですね。これリハンスを引いた場合などはペンチピン外すかもしれない。そうですね、外した方が いいとは思うんですけどね、まだこの順目なら。はい、あとはまあちょっとまあ変化しそうな牌だったらリハンシャンテン戻ししてもこの段階でしてもいいですよね。さあ松岡もいいシャンテンですが、この難がすでにありません。朝霧ともちもち、ウーマンが貫通、これが例えば先ほど言った変化に足り得る範囲にはならないですか、はい、なりますね。なりますか、ウーマンを1枚浮かせてるイメージですよね、ただこの順目にテンパイ取れるならっていうのはありますよね。まあ確かにダイレクトのチーピン引きであればドラ打ちもはい、全然 OK と、ね、難しいですね。
さあ平岡ここどう打っていくか。ウーマンが暗冠されています。イーマン切りイーシャンテン、内田は白が暗冠になる。三色のイーシャンテンです。大物手に育ってきました。チーマンは場に1枚切れています。ここはペンチーマン払っていく。いやー内田天敗だ。ペン3ピンリーチ3色薬杯もあんこ。あのイーピンよりローピンの方が後から手出してるのがいいですよね内田さんの手配。さあ詐欺ドラがあんこになりましたね。これは9ピン切りになりますよね。うーん、さあどう打つか。9ピン切り、うん、松岡もいいシャンテンですが何を積もったかちょっと見えない。数万っぽいですね今。あ、数万だ、はい、天敗取らずですか今。取らずです、はいはい。両ピンはちょっと打ち切れないと。親の朝切りをしていく。内田は大物手。この内田の手はリーチをした方がよりいいですか。ドラ表示牌で、はい、多分もともと簡単に出てこない牌だなっていうこともあるんでしょうね、はい。さあ天敗です朝切り。それが大きな理由じゃないかなとは思いますけど。うーん、だからそれなら止まってもらってちょっと言う、もともと無理な街なんでってことだと思いますけどね、まあ、自分の積も上がり率をちょっとでも高めるために、はい、ということですね。だってローピンが宣言牌になってないのがね、はい、一応まあリーチかけやすい理由でもありますよね。白の暗冠、いやこれはちょっと怖いぞ。結構冠三品もペン三品も想定しづらいですよねこの捨て牌だと。そうですね、ドラが数ピン、ドラ表示牌のペン三品先に固定するかってことなんですけどね。はい、換算比は想像しにくいですか。やっぱり宣言派が初なんでね、はい、その換算比ならローピンも持つでしょって普通の読みですから。そこで換算比に固定する意味があまりないということですね、はい、ドラが数ピン、ね、この3ピンはドラ表示牌に1枚、残りが1枚ですね。朝霧もドラン、この天敗、朝霧の町もすでに山には残っていない。平岡現物はあります。最後まで天敗を粘りたいという印象でしょうか。うん、そうですね。さあ何を打っていく。数字の両ピンに手をかけます。さあ順目、あこれでなくなった。内田の町3ピンはもう山には残っていない。あこれリーチとかもうあるな、町がないですか。あ山が、山ありますよね。ツモがあと1回、あツモ0回だ、すみません。あアンカー2回ですね。あはい、ツモがないとなるとなるローピン打てるかもしれないです。うわーあーあリーチはできないのに、あーこれはリーチできないですよね。できないですよね、うん、いやーこれは朝霧ちょっと勘違いですね。勘違いですね。暗冠2回ですからね、うん、いやー朝霧ここは3ピンが内田への宝珠、リーチ薬杯3色、8000の宝珠となります。ここまで苦しかった内田ですが、何の三局で大物手を上がり減点まであとわずか。これ本当闇点してたら上がれなかったかもしれないですね。リーチが逆に良かったかもしれない。ああなるほど。何の四局、親は平岡です。ドラはパーソー。ここまでは44,000点持ちの松岡がトップ目です。
や内田はハイパイが苦しい、松岡のハイパイはいい、ハイヤオがはっきりと見ます。このままトップをものにできるか。松岡はドラメンツが完成している。平岡も悪くない。平岡とやはり松岡が今日はそうですね、いい印象ありますね、はい、いいハイパイもらってますね、はい、そしてここまでは展望もそのように推移しています。これも松岡目いっぱい構えちゃっていいとこですか。あ、いいピン、松もぎります。ドラのパースを引き入れた平岡。ここは若干スリムに構えつつと、やはり相手の攻撃が来た時にはそうですね、ちゃんと備えようと。一応メンツは足りてるんでね、はい、メンツ候補は確定したんで、うん、そこからまあ防御も考えていこうということですよね。これ仕掛けはどうなんですかね。そこもちょっと見どころなんですけど、はい、まあ、ポンからは入っていいかなとは思いますね。リャンマン、リャンソー、3ピン以外ですね、3ピン以外のポンからは入っていいかなと、うん。このままトップで逃げ切れるか松岡。こちら全局大きな手を上がった内田。お、うん、Eマンですかね。今はGマンとか3ピンとかで上がった場面ですか。ですかね。そうだと思いますけどね。もうこれは完全に仕掛けを前提にしてる、ね、はい、ということは仕掛けるということですね。いやーこれはチート打つのにシャンテになっちゃった嘘切り。ああ、なるほど、6万チート打つは見ないぞと。まあ、もうとにかく泣いて上がろうってことですね。広岡ペンチーマンを払っていく。これはチーマンでしょう。しませんでしたね今。あ、今のとこも、うん、ポンしないわけですからね、はい、今チーマン切りですね手順は。さあ内田、E ピンに手がかかるか。 E ピンに手、 E ピンを切っていく。ポンした後に、あ、こうするならやっぱりね、うん、ちょっと前に3ピンになるチーマン切った方が良かったですね。はい、平岡は後輩パイだったんですが、相撲がちょっと噛み合わない。さあ松岡はこれでいいシャンテンです。あ、このリャンマンがポンタウーマン2刺しってことですかね。そうですね、うーん、チューンを仕掛けたのは朝霧です。さあこれで、これはポンテになり、あ、中ない、松岡リャンマンのポンテン取りませんね、朝霧さんが言ったから。なるほど、トンがやはり平岡に泣かれるとちょっと面白くないっていうことですか。うん、ここは朝霧に任せるか。へえ、これ、あ、これは違うか、リャンマンとリャンソーですもんね。リャンマンのポンテンは取りません。これどうですか、取った方がいいですか。切りましたね、まあ、トン、うん、分かんなくなってきた。ここでトン切るならさすがにポンテン取るべきですか、ね、ポンテン取った方が良さそうですね。ただポンするとその親の現物が、親じゃないか、親じゃないな、あ、親ですね、はい、現物がやっぱ足りないっていう、そういう計算かもしれないですね。確かに現物はなくなりますね、はい、平岡の捨て牌は自牌と恥牌がかなり多く捨てられていますね。多分それが理由ですよね。うん、その後押し返しあった時にちょっと受けきれない可能性があると。はい、多分それだ理由は。確かにこれ現状唯一の現物になるかもしれないですね、はい、ヤンマンがそれをなくすわけにはいかないと。
さあイーシャンテンの松岡ですが、ここは6万を打っていく。朝霧はイーシャンテンです。ちょっと順目が深くなってきました。ポンテンですね。はい、数万を仕掛けて朝霧が転敗。6球走数走。ああ、これは平岡の数走がかなり危ないですね、転敗したときは。ここでもうパーピン打つぐらいじゃないと補充、もしくはまあ平岡さんの転敗はなくなってしまうということですね。そうですね。うん、これで結構厳しいか。チーソー、トイトイ変化ですが、ドラはパーソー。これチーテン入っちゃいますよね。チーテン入ると数ソー豊潤になりますね。はい。まあ、6か7です。6か7しかないですけどね。チーソー、つもぎり。チーテン取るか。これは取りそうですね。うん、朝霧さんの上がりですね。はい、この数ソーが朝霧の上がり。シュンドラ1、2000点の上がりです。はい、この上がりで、1回戦が終了となります。1回戦はトップから松岡、平岡、内田、朝霧の並びで終了しました。続いて2回戦です。